たか映画研究家スペシャルということでですね、はい、今回みんなと遊んでいくゲームはこちら、知ったか映画研究家スペシャル。このゲームはね、はい、架空の映画をランダムでこうタイトルが決まるんですけど、そのタイトルについて実はみんなそれを見た体で話していく、うん、とんでもない題名の映画とかになっても、うん、みんなそれを見て知ってるっていう体で映画の内容を語っていく。あ、なるほど。で、一番いい語りをした人にポイントをこういいえってしてくるっていうゲーム。なるほど。なんか比較的シンプルだけど、シンプル。もうほら、お二人ともね、お芝居関係者じゃないですか。違う空気になったよ。おかしいだろ。知ったかだから。やっぱね、こうね、この辺これ得意なんじゃないですか、この辺のこれがすごいんじゃないですか。台本通りにやらないと、ま、台本用意していただかないと。台本通りできねえ2人だ。台本の約束くらいみたいな2人だろうね。俺はするよ。できないのこっちだ。できないわけないよ。やらないわけない。やらないわけない。だからこう、ね、なんか思いつきでこうね、話して降りてくるオラクルを利用して自分の知能をフル回転して、うん、盛り上げていこうっていうゲーム。なるほど、なるほど。そう、シンプルだけどきっと面白いんで、まずは開封だ。はい、ということでこちらが内容物です。説明書、これ2種類なんですけど、ちゃんと英語と日本語になってます。おお、グローバル ね、優しいよね。おダイスが2つ、おで、これがメインとなるタイトルを決めるためのカード。これダイス2枚のカードからダイスを振って、例えばありがとう、ピンゾロだった場合ピラニア先生みたいな。そういう映画名が出来上がるわけよ。ちなみにこれ先生とからピラニアは入れ替えてもいいんだけどね。先生ピラニアとか。そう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 。先生知らないなみたいな。C 級映画館。で、これが良かったよって評価するためのグッドカードで、裏側にはこうその映画について語るときにヒントになるようなものが入ってる。これをね、困った、何について話そうかなって困った時にこれピッて引いて、うん、名脇役、名脇役がやっぱいたよねって。あ、いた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 。そう、ね、クロコダイル校長みたいな。なるほど、ね、そうみたいな感じでヒントになるカード、うん、だけ。めっちゃシンプルでしょ。確かに。もう本当にお題があって、あとはもう僕らのべしゃりで楽しもうっていうゲーム。ここはね、みんなで話していきましょう。はい、はい、じゃあ準備します。はい、ということで準備ができました。はい、ここジールマンです。レイです。あやすけです。はい、じゃあ早速もうルール説明はね、もう本当に冒頭にしたような感じなんで、うん、シンプルに1枚ずつ引いて、うん、ダイス振って、でそのテーマ、映画タイトルは決まる、うん、でじゃんけんかなんかで順番決めて順番に話していく。はい、うん、で、うん、詰まったらこれ使って、大事なのはそのみんなが見た映画なんで、その誰かが話してる内容を必ず肯定すること。うん、うん、これこうやったね、いやそれは違くないみたいなことは言わない。ああそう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 って乗っかることが大事です。これルール、じゃあルールブックにも書いてあります。で、あと大事なのは最後に3番目になった人が研究内容を話して、こうだったねって言った後に、いやー本当にいい映画だったねって言って締める。なるほどね。そう、最後の人はそれを忘れずにって感じ、うん、じゃあそれ言わなければ終わらないってことでいい。そうね、僕が大幅カットするか、早送りで16倍ぐらい早送りするから。そうどんなこと話してもいいじゃん。そう、そういうことやね。最後はそう、ほんといい映画で締めましょう。はい、はい、じゃあじゃんけん、あ、その前にいや、オープンしようか。オープン。1枚目はこちら。じゃあせっかくだからどうぞ。スイッ。3、コピー。ああ、なんか映画っぽい。ああ、ザンザン。じゃあ、あやすけどうぞ。はい、あ、ザン。ささやきコピーって映画タイトルかな。
これ逆にしたあ逆にしておきますか。コピーささやきってなんか芸人さん映画としては難しい。モノマネ芸人かな。そうそう相当モノマネするんだろ。ささやきコピーについて話してきます。はい、最初はグじゃんけんぽい。6年勝ったけど、うん、最初はグじゃんけんぽい。はい、でしょ。よいよい。じゃああやすけから、うん、あやすけ、ジールマン、例の順番で話してきます。はい、どうぞ。あ、いいんですか、交わったんですか。ああ、いや、囁きコピーね。あー、面白かったね。最高だった。すごい面白かったな。あー、見た見た。冒頭がすごい面白くてさ、おーおー、あの、冴えないサラリーマンのさ、主人公がいたじゃん。あ、いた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 。いや、あの人がさ、最初なんかすげえ面白いこと話すのかなって思ったら、あの、昔さ、つぶやきしろってあったあったあった。いらっしゃったね。あんな感じでさ、なんかこう、ボソボソささやきながら物語が進んでくっていうのがすごい面白い。斬新だったよね、あの感じはね。そう、主人公がさ、こう、何にもしなくて、ささやいて相手を、こう、うまく誘導していく、あの、心理戦みたいなところ。人間模様のね、そのこう、ある種の駆け引きつかさ、世の中の。あれがね、すげえ俺はね、好きだった。うん、ジルマは。あ、俺ね、その、基本的にさ、その、主人公がさ、まず自分のこういうことを思ってるってことは、あの、ほら、ささやきコピーだ。コピー機と会話するわけよ。あるシーンね。そうそうそう。常に基本的に何かやるたびに、そこにさ、会社のコピー機にこう、なんかささやくって。そこがやっぱさ、もう、この映画の全てだよね。タイトルを回収してるとこ。そう。ささやきコピー。で、そのコピーがさ、なんか、これちょっとファンタジーだけどさ、そのささ、もそもそささやいて、そしたらコピー機をウィーンって置いて、そこから吐き出される紙。で、そこにさ、自分の中のこういう思いとか全部現れてくるわけじゃん。あの質なんか、すごい演出だなと思って。シュールだったよね。シュールだね。スーって出てきたのを、それはね、あの主人公がスッて、もう、スッて取って、そっからその、なんかそれぞれターゲットがあってさ、うん、そういうところでこの駆け引きをこうやっていくみたいな、うん、でなんかだんだんその会社の中での人間関係がさ円滑になってって、なんかこう普通ほらハキハキ強いやつがやっぱいいみたいなのがささやきのほにゃほにゃってなんかやわしい感じの人がさ、うん、なんか会社関係でうまく人間関係を持って、まあ、成り上がるわけじゃないけどさ人間関係うまくいくみたいなあの、うん、ね、うんうん、流れすごい良かったって。レイ君はあのね、なんだろう、敵らしい敵みたいなのがいないっていうか、なんかよくあるじゃん、なんか意地悪な上司ですとかさ、そういうんじゃなくて本当にこう密接に、なんだろう、人間社会ってそうあるじゃない。そうそう、別に意地悪じゃないんだけど、ちょっとなんか話しづらいとか、ちょっと噛み合わないっていうの。そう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 、なんかすごいリアルに描写してて、いや確かになんか余計にこのコピー機とのやり取りが浮き立つっていうか、 そうだね、そこが俺すごい良かった。いやでも本当にとってもいい映画だった。ちょっと鳴らすだったから早く切ろう。最後早く。いや、試運転酔っ払ったから早めに来た方がいいのかなって。もうワンエピソードぐらいあったかな。かったですよ。いやー面白かったね。でもいいんじゃない。あ、いいよいいよいいよ。そうそうそう、ね、こういう感じだ。そう、こういう感じ、こういう感じ。次はこのグッドカードを使っていこうかな。ああ、必要だったら全然使っていいんだ。え、これね、どうする。でもあの、誰が良かったかを、まあ指差しとかだったからこれを渡してあげればいい。ああ、なるほどね。そうそうそうすると、何ポイント返す？ギフトカード。ギフトカード言う。あ、まあ、ギフト。かぶっちゃった。はい、せーの。はい。そうだね。おー、ありがとうございます。こうなるよ。おー、まあ。いや、あやすけのはやっぱ冒頭ね、ちゃんと話ができてたからね。よかったよかった。2番目は結構楽ちゃ楽かもしれない。乗っかればいい、ね。そうそう、乗っかって、しかも、なんか、つなぎ、なんつうの、ラストまで変に言わなくてもいいしさ。うん。いやー、これはあれば、ね、とりあえず、ジルマンいただきましたということで。めっちゃみんなに人数多いともっと複雑になる。あ、そりゃそうだよね、やっぱり。はい、ということでじゃあせっかくなんで2回戦目やっていきましょう。2回戦目いきましょう。じゃあまずオープン。はい、1枚目、これジルマン。あ、じゃあそうか、カクテル、ライス、ラーメン、ハンバーガー、カレー、ステーキ、おいおい、食べこれ、どっかにいきなりが入った。おー、よかった。ラーメンか。あー、取ったらいいんじゃない。いいんじゃないのこれ。じゃあさっき2番目だと、じゃあ、あやすけさっき。あ、いいよ。もう一回ジルマン。あ、じゃあ、すげえな。ラーメンフィーバー。あ、まあまあまあ、いいよ。いやいや、やばくないと思って。青春ラーメン。くぞ。ああ、青春ラーメンだって。甘酸っぱい。これ青春ラーメンじゃないか。甘酸っぱいね。甘酸っぱいね。ああ、これは。お題、青春ラーメンで。青春ラーメンね。はい。
じゃあ順番決めようか、うん、最初はグーじゃんけんぽい、最初はグーじゃんけんぽい、はいこれしょ、くっそ今見てるよ全然伝わらないと思うけどね、レイ君が冒頭になるのにみんな不安がってるんですよ戦々恐々としてます持ってるわ時計回り時計回り行こう、あーオッケーオッケーオッケー、はいじゃあいいよあー変だ進めんのがでも付き合うタイミングでどうぞ、うん、じゃあ行きます、はい、あ青春ラーメンっていう映画の話なんだけど、あー見た見た見た、あ見た、いやよかったよかった、なんかね、あの舞台がさやっぱなの普通青春って聞くと学校とかってなるんだけど、うんうんうん、学校帰りのあのラーメン屋さんってとこが味噌で、そうね、あの商店街のね、そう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 、商店街味噌ラーメンそう味噌もあるじゃんそこでなんかこうあの学校のね通りあの なんていうの、通学路、うんうん、通学路上にあるラーメン屋で、まあ、高校とかね、うん、通学路にあって、あの部活帰りの人ですとかそういうのが寄ってくところでのこのなんだろう、こう喧嘩あったりとかそういう、うんうん、ラブロマンス王道のやつで、すげえね久々に王道見たって感じで、そうね、なんか本当に邦画っぽいよね、本当にしっとり見える邦画というかさ、うんうんうん、なんかさ青春って甘酸っぱいだけじゃないじゃん、そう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 、いろいろあるからね、なんかこうちなんだろうね、なんかなんだろうね、しなばあないね、あのその高校生らしいあのバカらしさとかね、そういうことで、そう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 、そういうのもごなんかでもラーメン屋だとさごちゃ混ぜになるじゃん、うんうん、そう、それがこううまいこと描かれてよかったと思うんだけど、あやすきさんどうですか、ね、まあで個人的にあの人が好きだったのよ、あの出てくるあのラーメン屋の、うん、あの店主の人いたじゃん、あのハゲてた人、いかにも職人っぽい、そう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 、職人家だけどね、そう、あの人がでも結局さあのラーメン屋さんなのにあの映画で一回もラーメン出てこなかった、ああそうね、そうだね、そう、これさ最後言われてみよう、さ絶対出てくると思って、うん、で絶対さこのラーメン食って終わりなんだろうなみたいなのあったんだけどさ、一回も出てこなくてさ、うん、あの人何作ってたんだろうそこがすげえ面白かったの俺、そうね、でもまあ店ラーメン屋なんかラーメンは作ってるはずなんだけどね、あったんだけど、でもさお客さんもいなかったじゃん、そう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 、あれがすごいね面白かったんで、ね、個人的にね、うん、だそれもまたなんかさこの店主がさ昔なんか青春いろいろあって、うん、ね、お店立ち上げて、あやってっていう、なんかあそこら辺もちょっとさ匂わせてたかな、そうそうそう、うん、あの感じがねやっぱいいな、地元に根付いた感があるね、あそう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 、うん、ジュールマンどうだった、俺ね、いやまあなんつってもさ、うん、結局青春ラーメンだ、じゃあ結局は見てるとさどこで青春ラーメンのタイトル回収すんのってなって、うんうん、であのほら最後の最後にさあの試合に負けてさ主人公が、あのね、であのそのラーメン屋のおやすさんとこ行ってさ、でおやすさんは結局ラーメン出さなかったじゃんそうあれひどいよね、水をこどっておいてなんかあの主人公が悔しい思いを永遠と吐露するし、そでそのままさこうあのそこで家帰るわけじゃん主人公がさ、ああで家帰ってあの家誰もいなくてさ、であの夕ご飯はあのカップラーメン食べてくださいって言うと、ラーメン来たと思ってでそれ塩ラーメンのカップラーメンでさ、でそれ主人公がもうなんか悔しい思いしたからこうついて作ってさ、最後ズルルルって吸いながら涙ブロブロブロって流す、いつもよりしょっぺんって言うやんそう、あれもう青春ラーメンやんと思ってあ、青春ラーメンはカップ麺インスタント麺なんだみたいなさ、でもあれいいよねやっぱね、そうだ青春ラーメン、そのまずそのラーメンのスープにそのもう青春、その青春のそのギュッといろいろさ煮込んだというか、そのもう詰まったあの感じをいろんなもんがこう青春ラーメンっていうタイトルにかかってたんだなと思いながらも、でもやっぱりあのね、見終わった後のあ、親父ラーメン作んなかったら面白かったでもそれを含めてほんといい映画いや面白いわこれ、永遠にやれるわそれじゃあこれ結局レイ君使わなかったあ、ほんまやほんまやいけるかなじゃあ行きましょうか、せーの、はい、頑張ったから冒頭の苦手なの頑張ったからやったー微笑ましいよそう、ドア玉のやつ考える切り足苦手なのにあ、ちゃんと持ってきたなと思って面白かった微笑ましいありがとうございますいやめちゃくちゃ面白かったわ
まあ本当に今ざっくりじゃ、例えばまあ青春ラーメンでまあこれ1枚使ってみるとすると、うん、あの印象に残ったシーンみたいな、まあ、僕らなんかがそういうつくね、たまたま出てきたからこうやって話してたけど、そのあさっきの塩ラーメンの、そう塩ラーメンがさらにしょっぺーってやつな、こういうのもあるよね、ほら映画によってもたらされた、あーなるほどね、君の名はみたいな、あーそうだから青春ラーメンだったらその商店街がね、そういうので、ね、あそこにロケ地になった商店街がにぎわってさって、うん、結構シャッター街だったのがなんか良くなったよねみたいなのを言うと良かったですよね。ああなるほどね。そうだよね。最後に出たラーメンが、そうそうラーメンが、カップラーメンになって出ましたみたいな、ね。そうそうそう。あそういうのもあね、内容だけじゃなくて。映画の視聴特典。ああ視聴特典ね。でもやっぱり本当にラーメンついてきたら良かったよね。で劇場でもらえるあのインスタントラーメンが、結果的に一般販売はしたけどみたいなこの、ね、涙の塩ラーメン。そうそう涙の塩ラーメン。涙の塩年齢バレるぜヒロに年齢なんて出んだよ危ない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 、そもそも世代の曲でもないけどこのね知ったか映画研究家スペシャルやってみたいよって方も、あとこういう喋るの僕だったらこういうのあったよって思う方はぜひコメントに残していただければと思いますので、ということで良ければ高評価とチャンネル登録もしていただけると今後の動画制作の励みになります。 Twitter のフォローも動画概要欄からぜひ。それでは今回もご視聴ありがとうございました。バイバーイ。クギマンボウ自体もね、なんかね、成長していくのがすげえ良かった。どうですか。え、じゃあ見た映画違うかな。それダメだな。それ新しい、新しい最低なパターンね。よし、予報練習終わり。